メニューにないメニュー、ミンキー大陸食堂のむちゃくちゃ美味しいラーメンにしました。それに餃子を乗せました。いやまさかのね、オーナーさんから肉団子とエビチリもつけていただきまして、これは本当にお値打ちありますよね。これ生まれも育ちも京都のおっさんが京都をメインにたまに全国各地でうまいものを紹介する元祖京都食レポチャンネル、チャンネル登録お頼申します。京都へおいでやす。どうも Mr. 京都アッキーです。はい、本日は京都一の町中華やってきたぞ。ほんでこちらの町中華、はい、僕がいつも動画投稿させていただいているお店ですけども、はい、東山区の人気店ミンキー大陸食堂さんにやってきました。はい、ほんで今回はですね、なんと俺が食いたくて勝手に考案いたしましたラーメンを作ってもらうことになりました。裏メニューです。期間限定で、今月9月13日から、来月10月21日までの俺の誕生日まで、10月21日まで、はい、販売いたしますんで、皆さんよかったら食べに来ていただきたいと思います。ラーメンの内容はお楽しみということで、中でご紹介させていただきますんで、よろしくお願いいたします。そしたら行ってくるぜ。ゴーゴーゴートリプルゴーですよ。なんか言え喋るとこあらへん、喋るとこあらへんから、よろしくお願いします。そしたらやっていきましょう。本日は俺考案のメニューにないメニュー、はい、明日9月13日から僕の誕生日の10月21日まで販売となる特別ラーメン、はい、食らっていきたいと思います。T シャツ届きました。皆さん申し込まれた方通りに来てください。はい、ということで本日はミッキー大陸食堂 T シャツでお届けさせていただきたいと思います。なんかアンバサダー就任みたいです。はい、ほんで今回は俺が個人的に食べたくて、はい、考案したラーメンを作っていただいて皆様に食べていただく企画です。明日9月の13日から10月の21日まで食べれますんで、ぜひお越しください。で T シャツをお申し込みの方も T シャツ届いてますんで、ぜひこれを食べがてら、はい、T シャツの方取りに来ていただけたら嬉しいと思いますんで、よろしくお願いいたします。来ましたよ。うわ、まさかこんなんまでついてる。なんてやる、肉団子、肉団子ですね、これ。あ、肉団子とエビチリ。あー、アッキースペシャル、おまけこんなんまでつけていただきましたよ。これやばいね。ほんで僕が頼んだのがこれなんですよ。メニューにないメニュー、麻婆麺、ミンキー大陸食堂のむちゃくちゃ美味しい麻婆豆腐をラーメンにしました。それに餃子を乗せました。これを頼んだんですよね、僕はね。ほんであの辛さが普通と辛口と激辛選べるんですけど、今日は激辛でオーダーしております。はい、ほんでもちろん小ライス付き、これが期間限定でいただけるんですよ、皆さん。これでなんと1000円ポッキリ、お値打ちあるでしょう。はい、食らっていきます。これはやばいですよ。もうこれこそもう日本一の麻婆麺、それに日本一の餃子乗ってますからね。いきますよ。うわー、これ見てください。これは食欲そそるでしょう。これうまそうですよ。やばいね。九条ネギもたっぷり。これうまー、うまー、やばいのができたね。これはうまいわ。あのね、ミンキーさんのね、あの麻婆豆腐のこの餡にはね、豆腐以外にも小エビとかあのミンチ、あとほのかにニンニク香って、むちゃくちゃよそにはない味なんですよ。めっちゃうまい。これが麺と絡んだ時どんなうまさになるのか非常に楽しみなんですけども、これからどんどん寒くなっていくと思うのでちょうどいいと思います。はい、激辛はまあまあ辛いですけど、辛いの好きな方は激辛むちゃくちゃうまいと思います。
麺行ってみようか。これはちょっと麺バギューも危険やと思うんですけどね、とりあえずね行ってみましょう。これうわーこれは皆さん食いたくならないですか。これいや僕はもう予想してたのをはるかに上回るうまさです。ちょっと危険ですけどもね、重いですよ、持ち上がらない、濃厚なあんなんで。おら、行くぞ、めっばーきゅうじゃん。おぉ、あっつ、完全なやけど案件ですけどね、これは熱いのがうまいっすね。マネしないでください、顔めくれました。うん、これはでもうまいわ。いやー、この麻婆豆腐に麺が絡んだ時、今までにない幸せがやってきます。うまい、まあ、熱いの忘れる幸せです。いやーうまいですね。餃子もこのね、このあんにむっちゃ合うんですよね。この日本一の餃子、これうまい、むちゃくちゃうまい。これは中毒症状になること間違いなし。一回食べたら多分期間内に3回は食べたくなる美味しさです。まさかのね、オーナーさんから肉団子とエビチリもつけていただきまして、これは本当にお値打ちありますよね。これ最後もちろんこれはね麻婆にドボンですけど、エビチリもまたこのエビチリも最高にうまい。ちょっとご飯いただいて、うまい。肉団子ミンキさんはね、この甘酢がね、もう間違いなく京都一枚ですよ。これがうまい、味変はいりませんけど、ちょっとどんなもんか、胡椒ちょっと入れてみます。うまいわ、胡椒も弱うわ、ほんま。もうね、この麻婆豆腐も非常にね、あの濃厚なんですけどね、マイルドなんですよ。マイルド、女性の方でもいただける、そんなに脂っこくない麻婆豆腐になってます。ほんまにうまい。この麻婆は見てくださいよ、こういう感じで小エビがね、コロコロ入ってるんですよ、たくさん。これがまた旨味のポイント。麺とも餃子も入ってるのが嬉しいよね。うまい。そしたら最後は締めご飯、おかずでほぼ半分ご飯食べましたけど、最後ちょっと残しといて、だいぶです、だいぶ麻婆丼に変身です。麻婆麺の締めご飯、これは必要でしょう、これは絶対必要でしょう。ボリューム満点ですけど、最後まで食べてください。あいぞ、うまい、うまい、麺もうまいけど米もむちゃくちゃうまい。これは最後まで2度3度楽しめるメニューです。絶対食べに行きます、僕も。全然脂っこく感じるし、ヘルシーやと思う、うん、ね。ニンニクも入ってる、ニンニクも入ってる。
食べきりました。いやうますぎた。これはもうね、もうもしあの人気が出たらこれもう僕からレギュラーが頼みます。レギュラーがそれぐらいみんなに食べてほしい。ほんまにうまいんでね、もうこんなやつでボリューム満点で1000円ポキリ、はい、お試し期間明日13日から10月21日まで、はい、皆さんぜひこぞって食べに来ていただきたいと思います。ぐちゃぐちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。頑張って、最高でした。ごちそうさまでした。はい、ということでごちそうさまでした。ミンキー大陸食堂さんのアッキー監修の新作限定ラーメン食らってきましたけど、これほどやばいラーメンは今までないですね。もう麻婆麺の中でも抜群にうまい、はい、本格的な町中華の激うまの麻婆豆腐がこれでもかっていう具合に乗った、はい、麻婆麺になってますんで、皆さんぜひ食べに来てください。この内容で1000円は安いですよ、はい、むちゃくちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。それではチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。ご視聴いただいている皆様愛しています。ありがとうございました。最高にうまかったです。僕もまたあと1回か2回は食いに行きたいと思いますのでよろしくお願いいたします。ありがとうございました。